私のお昼休みの間にこの屋敷の中で十分に遊んでいただけたようですね。気に入っていただけましたかな。バカ言ってるんじゃねえ。っていうか、大体お前は誰だ。だ、お前まさかバールの野郎か。さては貴様、もう逃げられんぞ。おとなしく大邪神の鎧を渡し、連れ去られた娘の居場所を教えるんじゃ。いいでしょう。お腹がいっぱいになった今の私を倒すことができるのならばね。ただし、彼女らが先に自らの意志であなたたちと戦いたいんだそうです。さあ、やってしまうのです。許してください。あなたたちを殺さないと私たちの家族が。バールは私たちの大事な家族を人質に取っているんです。私はまだ死にたくないの。バール様に逆らったらこの町では生きていけないの。私の息子が。なぜ抵抗しないの。自分の大切なもののために命を投げ出そうとするお前たちの気持ちが俺には痛いほどわかるからさ。だからこそ俺はお前たちを。でもそれじゃあなたが。そうだぜ。こんなところで無駄死にする必要なんかない。みんなやめろ。お願いだ、彼女たちを殺さないでやってくれ。こいつは確かに俺自身の偽善ってやつかもしれないが、俺はこいつらをどうしても助けてやりたいんだ。これだから邪神の力などを信じる邪教徒どもはバカだと言うんです。正義がどうとか平等がどうしたとか、初めからこの世のどこにもありはしないものを信じ込み、自分の命を投げ出してまでくだらん奴隷を助けようとする。すでにその相手が自らの意志など持ち合わせてはおらんというのに。何？美しき恐怖を伴い、冥界の結果を渡りて、大神サタンに捧げし暗黒のその命。真紅の使者となりて、今こそその黄泉の力を示せ。我に逆らう者たちに死を。やはりあやつらもすでに吸血鬼化しておったか。どうすりゃいいんだ。あいつら無差別に攻撃しようとしてくるぜ。彼女らはもう元には戻れん。殺してやることだけが唯一の救いの道なのじゃ。ダメだ。本当はバールを倒してしまうのが一番手っ取り早いんじゃが。彼女らを倒さない限りあいつに攻撃できそうもないわ。ダメだ。仕方ねえ、やるぜ。ダメだ。バカ野郎、何をする気だ。彼女たちを救う力、それは与えてくれるというのならば、ならば来よう。たとえこの身が朽ち果てようとも。
俺にもこの鎧を着る資格があるというのか。奇跡じゃ。バカな、認めん。断じて認めるものか。正義などというおためごかしをその心の内に秘めておる人間など絶対にいてはならんのだ。出てこい。あやつらを一人残らずぶち殺すのだ。
私が負ける？バカな。何が間違っていたというのだ。お主はその大邪神の鎧を我が物にせんとして、口先だけの正義を実行しようとした。それこそがお主の敗因じゃな。何を言う。それならお前たちのしていることとて大差ないではないか。それは違う。ガイオ、お主が奴隷たちの中に飛び出したとき、彼女らがお前を受け入れてくれると思って身を投げ出したのか。いや、あの時俺は多分何も考えてはいなかった。ただ単に彼女らを助けたいと。見返りを求めず
己の信じたものだけのために行動したガイの心におそらくは鎧も共鳴したのじゃ。わかった、わかった。私の負けだよ。気づかせてもらったお礼にいいことを教えてやろう。あら、嫌に素直になっちゃいましたね。お前たちを喜ばすことではない。聞いて恐怖するがいい。お前たちが探し求める我らが総本山はこの地上のどこにも存在しない。何？お前たちの探しているご主人様とや、その総本山にいるのだからな。一体さっきのバールの言葉はどういう意味だったんだろう。今はとりあえず次の町に行くしかあるまい。それぞれの町の支配者ならば何らかの情報を知っておるはずじゃからな。ああ、それにしてもあのごちそうもったいないったらないぜ。食わなくて正解さ。あの料理の材料は奴が食べ尽くした後のいわば食い残しだったんだからな。